7块，有3块5、7块5。两个炸糕干嘛？最大干嘛？两个炸糕。啊。这个熟的。这个是2。5個25一斤，我不懂你说话。多好。是不是入れろと。5個5かな。30.04毛30。おばちゃん、1、2、3、4、3、2、あ5。一斤。あ、1個2.5。だから4個。4個25一斤。4。こんな感じかな。これで、おばちゃんがあるってことね。掐出来的。还有那么个事，你怎么看？不知道呢，我96块。那还真行，那时间你说也碰不着，多嘞。微信收看7点9元。33块。老妹便宜了，没人。掐的多大心好的。啊，你少买的，你买半斤。这个瓜子一般没有这么贵。有多的不是？有的可香，什么香？哎呀，你尝尝。有天早上你说你是找我的事情包，有天早上你给我事情包一斤，我就买20。也不掉的，也不理你。不必，没缝，没缝上，散了吧？够了，没缝。没缝。给我买了没啊？没下进装，自己装好我给称。你给我装，我也不知道。装好了啊。没动。要2人份。没吃。我按。别来了，弄不来就别来。弄不来就别来。对对对。おばちゃん可愛いじゃん。咱俩摸着。装好了。哎呀。うん、私と同じぐらいかもしれない。ね。哎，奶奶，弄。我要吃点什么？张福楼的写名，他晚上。ここだね。うん、ここだった。ここ。そうだよね。だってこれがついてて、出なかったらもう終わりだ。うん、これないで。このムードは。いい？せこい夫婦。麺を頼もうかな。醤油をかけなきゃいけないんだ。谢谢。待ってればってさ。の方がいいね。明日の朝
你好。 I went to the market. Yes, Yeah, yeah. I think. ちゃんとトイレがある。いや、六百年，六百年。哦，随便讲。いやいや、六百年。なんかいい感じじゃん。うん、そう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 。レンガが。塗っちゃったわ。作り込んでるじゃん。このあれが民泊。ここはまあ。裏にか教会かな。こっち。
割と。みんな元気。そうね。この辺で、支店があるから。軍艦がもう土日えらいことになる。旅館がある。ブライトムーンホテル。水饺、排骨米饭、牛羊早餐、ต้มหมูผัดฉาね。有海鲜，有家常菜饭，有水饺。知道吗？吃到连锁，珍珠牛肉拉面、刀削面、手工水饺，各种盖面、盖饭都有，汤面、炒面、凉拌面。这边吃点什么？这边炒点海鲜都有啊，水饺。好。まあ普通に住んでる人はちった駅来ることないだろう。どうし
しますね。うん。こういうのやっぱりそれで車庫ってこんな高いんだ。だったんだ。で、この水餃子1個頼むとこなんだ。値段が全然違うね。昨日は半分だったんだ。ね。やっぱり安いんだ。だから買うんだみんな。これおかゆ4元だよここ。会员储值优惠多多，寻购门店超买家，中现熬、底现贸、菜现炒。どうやって選ぶ？揚げ物いらないでしょ。这边没有，你这边有，这边比较详细，它每个是对应的。わかんないけど、わかんないけど、多分ね。まあ。これ食べない。これじゃがいもの炒め物なの。これがなんかゼリーのその海藻のゼリーかもしれない。想像がつかないもの食べたい？还吃点什么？谢谢。不客气。谢谢。这圆碟子给我吧。おかえり。吗？一个。いいがいいが。これがあるから。めっちゃの山盛りしてる。いや、谢谢谢谢。皿がいいんだ。そうですか。いや、立派。ね、ホテルっぽいけど。勝てない。勝てない。他要是那个哪个船的推脱，下份看本上来吧，真的。じゃあ入れるの？考えてとって。魚雷に座ってるのがなかなかいいよね。うん。霞まなかったら私の目の